ありがとう。I give it to someone special。 ありがとう。お、なんか初めて見たここ。あなたは本当にセクシー。This 先生 get that right. Yes。 あなたは本当にセクシーも合ってます。なんかお寺だ。こう綺麗ですね、もみじが。でもね、もみじとイチョウが同時に来なかった。綺麗。お寺です。